週間のお天気です。この1週間は晴れる日が多く、朝は冷え込みが強まりそうです。東京も10度未満となる日がありそうです。では週間のお天気、アイコンで確認していきますと、関東から西の各地など各地で日差しが届く日が多くなる見込みです。高気圧に覆われる日が多い1週間となります。週の中頃から後半にかけては雲の広がる日もありますが、雨が長時間降るというところはあまりない予想となっています。さあ、それでは予想天気図も確認していきたいと思います。28日水曜日は日本海に前線を伴った低気圧が進んできて北海道付近を通過する見込みです。北日本の日本海側を中心に大気の状態が不安定となるため、一時的に強い雨が降ったり落雷を伴う可能性があり注意が必要です。さあ、そして気温も確認していきましょう。秋の深まりとともに朝晩は冷え込みが強まる日が増えてきました。晴れる日が多い分、昼間は寒さは和らぐものの、朝晩は放射冷却の効く日が多く、一日の中でも気温差が大きくなります。また週中頃以降は本州上空に寒気が入るため、東京などでも最低気温が一桁となる可能性があります。気温の変化が大きな時期は体調を崩しやすくなりますので、調節のしやすい服装で外出するようにしてください。気温差が大きくなりますので体調管理しっかりと行っていきましょう。